皆さん、ごきげんよう。今回紹介するのは、1985年公開の、乱。監督は黒澤明。脚本は、黒澤明、小国秀夫、井出正人。主な出演は、中田達也、寺尾明、根津甚八、など。過酷な戦国時代を生き抜いてきた猛将、一文字秀虎は70歳を迎え、家督を3人の息子に譲る決心をする。彼は3人で仲良くこの国を治めるようにと言い置くが、その願いも虚しく、息子たちは反逆して骨肉の争いを始めてしまう。というストーリー。邦画として当時で最大規模の制作費を投じたという、黒沢監督の代表作。毛利元就の三子の教えの話をヒントに、シェイクスピアのリア王を戦国時代に設定を置き換えてアレンジ。何よりもカラフルな衣装や、迫力のある映像がとても美しく、一見の価値あり。でも内容は引き込まれるシーンがあるものの、延々とダラダラ長すぎて、正直退屈。ということで、評価は。Thumbs up.